7年前にチェコのプラハに行った時の話。サッカーの試合が見たかったので調べたら、スラビア・プラハというチームの試合があることが分かった。会場のスタジアムに向かうためにバス停まで行ったけど、どのバスに乗っていいかさっぱりわからなかった。そしたら、そこにいたじいちゃんがどこに行きたいんだ?って話しかけてきた。スラビア・プラハの試合が見たくてスタジアムに行きたいけど、どのバスに乗っていいかわからないと話すと、こっちだと手招きしてくれた。その時にバスが来るまでの間に話した内容。じいちゃん、どこから来た?中国か?俺、日本です。じいちゃん、何?日本か。懐かしいな。俺は、飛行機の整備士をやってたんだ。それで日本にも行ったことあるんだ。俺、そうですか。じいちゃん、羽田、成田のことはよく知ってるよ。日本のことは良い思い出ばっかりだ。そう話していたらバスが来たので礼を言おうとしたら、じいちゃんまで乗ってきた。家かどこかに帰るんじゃないのかと思ったら、スタジアムまで一緒についてきてくれた。チケット販売所に来たら、急にじいちゃんが振り向いて、いいか、お前は学生だ。いいな。と言い聞かせるように言って、チケット売りの兄ちゃんに何か告げた。すると、学生割引のチケットで入場できた。じいちゃんは、前半まで一緒に見てくれて、それじゃ俺は帰る。楽しんでいけよ、と言って帰った。両手で握手して、サンキュー連発したのは言うまでもない。じいちゃんかっけー。ちなみに、旅先で親切にされるかどうかは国籍関係なく、本人が魅力的かどうかで決まる。